ずっと妹を笑顔にしたかった。病弱であまり学校に行けない妹の先にどうしたら笑ってもらえるか、そればっかり考えてた。でも、小さかった俺はどうしたらいいかわからなかったんだ。そんな時、父さんと母さんが俺と咲をショーに連れて行ってくれて、 その日は忘れられない日になったわーすごいすごいお兄ちゃんあの人、すっごくかっこいいねキラキラしてるうんすごいほんとにすごいねさきが笑ってる に笑ってるのいつぶりだろううんさきだけじゃない父さんも母さんもあの主役の人が歌って踊るたびにどんどん笑顔になってまぶしくてかっこいいはあだから主役の人をスターって呼ぶのかなこんなに楽しいのに終わっちゃうの寂しいな毎日ショーが見られたらいいのにでも 私、そんなにお外出られないからきっと無理だよねさきそうだそれなら来たぞついにこの日がやって来た 空も晴れているしこれはきっと俺のスターとしての門出でを天が祝福しているにちがいないはははさすが俺これなら今日のオーディションもその場で合格が出るだろうなお兄ちゃんお母さんが騒ぐのもほどほどにねって言ってるよんさっきか熱に騒いでないぞ。 発声練習を兼ねて壁に向かって喋ってただけだそれってただの大きな独り言じゃないあそれより今日アルバイトの面接だよね頑張ってねお兄ちゃん面接ではないオーディションと言ってくれそっちの方がかっこいいからなあははもう変なところにこだわるんだからところでさっき学校はどうだ 元気になったからって無理はしすぎるなよ。ありがとうお兄ちゃん。でももう全然平気。高校生活はめいっぱい楽しんじゃうんだから。そうか。ならよかった。でも嬉しいな。お兄ちゃんが夢に近づいてるって感じがして。昔からスターになるって言ってたもんね。あれ？そういえばなんでお兄ちゃん。 を目指し始めたんだっけ小さい頃から俺はスターになるってとにかく言い続けてたのは覚えてるんだけど俺がスターを目指した理由かそれはもちろんうーんえーとなんだったっけえお兄ちゃん自分のことなのに忘れちゃってるの お忘れしただけだえー、っとえー、っとあもちろんあれだこの俺が天から与えられた才能を持っているからだ与えられた才能を無駄にするわけにはいかないからな本当に <laughs> でもそう言われたらそんな気がしてきたかもお兄ちゃんらしいし もう,だう当然今日のオーディションもさっそうと合格してやるそして俺は絶対にスターになってみせるあれ今スマホが何か光ったようなえそうそんななこととより早く準備しないとだよじゃあお兄ちゃん頑張ってね あ,ああうーん別にメールも来てないし変だなしかし俺がスターを目指し始めたのはなぜだっただろうか何か大切なことを忘れているようなんなんだこの曲はアンタイトル まぶしい、うんここはショーステージ俺は部屋にいたはずなのに曲を再生したら急にうんいやこれはきっと夢だなしかし ずいぶん変わった大道具やら小道具があるな。一体どんなショーで使うんだそれに、なぜだろう。このステージ、妙に懐かしい気持ちに。ヤンコースカサんなっ誰だミクだよミクって。 まさかあの初音ミクか確かに見た目は似てるが僕の言うよ司君ようこそおお,お前カイトかミクにカイトまで出てくるということはこれはやはり夢だなそうに違いないだが俺はいつの間に眠ってしまったんだ 世界そうだよこの世界は司かくんのおいから生まれた世界なんだ俺のおい生まれて…ななんだそれはわけがわからんそれに二人は一体ここで何をしているんだミクと僕は司かくんに本当の思いを見つけてほしくてここにいるんだ司君が本当の思いを見つけられたら。 その思いからただれるからねうんうんなるほどなるほど俺の思いから歌がね全くわからん、えー、それに俺の本当の思いは昔から決まっている世界一のスターになることだうんそれはそうなんだけど。 くんはどうしてスターになろうと思ったか覚えているかどうしてってそれはあれだ才能あるこの俺が世界一のスターになれば世界一のショーができるんだぞうんうんそうしたらショーを見に来たみんながみんなが俺に注目すること間違いなし スターの俺を見て泣いて喜ぶだろうなうーんやっぱり、ね、忘れちゃってるみたいだねつかさくんななんだどうして俺をそんな暴れんだ目で見るんだごめんごめんたとえ時間がたたってもつかさくんが本当のおいを見つけてくれたら嬉しいなでも この世界に来てもし懐かしいって思ったならその気持ちはどうか忘れないでほしい懐かしいってどうしてさ今度はみんなで世界に来てねつかさくん一緒に歌って楽しいショーにしようみんなもきっとつかさくんと同じ思いを持ってるからおい みんなって誰だれださっきから疑問しかないんだがきっとすぐ会えるよちかさくんが簡単な思のいを見つけたいって思ってんだね,ねそれじゃあちかさくんまた会おうねバイバーイええままた会うっておおい 寝てたのかなんだか変な夢を見ていたような確か妙にテンションの高い初音ミクがお兄ちゃんバイトの面接行かないの早くしないと遅刻するよま分かってるあと面接じゃないオーディションだもうどっちでもいいってばほらほら行ってらっしゃい ギリギリになるかと思ったが俺の俊足なら予定通りの時間に着きそうだなさすが俺ふふ <laughs> 今日は俺がスターへの第一歩を踏み出す日まずはオーディションで一番目立ってやるからなよし待ってろよ俺のショーステージ